はい、じゃあおはようございます。前回続いて清澤式ロンドの続きのトレーニングをしますけれども、誰かいませんよね。 CAP がいない。キャプテンいませんどういうことまあまあまあ、ちょっと家庭の用事とかもあったりしてね、あと仕事とかもみんなね、あのそれぞれ本業を持ってらっしゃるんで、来れる時来れない時あると思いますけど、だからロンズっていうのはしっかりあのストックをしてね、全国行脚する時は6人1組で回っていかないといけないです。だからこのもうちょっとこの先増やしていく中で、その中から予定が合う人6人チョイスしながらやっていく。ただし例えばロンズのメンバーが15人ぐらいになったとしても、15人が全員ロンドできるように来年の3月末までに育っていきましょう。あともう1点あります。この清澤式ロンドっていうメソッドで大事なのは、その日にできるできないじゃなくて、あのポイントをちゃんと覚えていくかどうかで、ポイントを覚えた中でわずかな時間で、繰り返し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 、あの毎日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 練習していくって、これが大事なんです。で清澤式ロンドってちょっと前回分かった部分もあると思いますけど、従来のトレーニングとちょっと違って、1日でまんべんなく、いろんな感覚をまんべんなく、それが重要なポイントになってくるんで、ポイント今日も抑えながら、できるできない関係ない、あのできなくていいです、いずれできるようになる、来年3月末までポイントだけはしっかり覚えて、また次回につなげてってください。で、前回やったのは12の基礎技術の中からの6つ、ロンズ用に6つチョイスしました。皆さんもうテクニックとかね、感覚すごく高いもの持ってらっしゃるんで、まあプロレベルのもの持ってらっしゃるんで、まあチョイスして6つね、一般の方は10にしっかりやっていきましょうっていう感じですけどね。それからその後にやったのが感覚トレーニング、ロンドを操るためのいろんなね、ちょっと前回やってみていろいろ分かったと思うんですけど、普通のサッカーでは使わない感覚が必要になってくるんで、まあそういった感覚を身につけるためのトレーニングっていうのを前回はやりました。でその先に戦術トレーニングで、戦術トレーニングは個人戦術と、グループ戦術の2つがあります。この個人戦術グループ戦術に関して今日はしっかりと取り組んでいきたいんで、6つの基礎技術と感覚トレーニングは3分ぐらいでバババババって、あの質問してる暇ないからね、北野さん、子供たちの練習でね、もう進めたいのに質問してくるんですよね。ずっと喋ってる清さんこれどうやんのとかできなくていいからやってください。聞く力聞くと聞かない力ね。聞かないじゃあ、キャプテンいないんでユッティさんの方から。おはようございます。まあ、前回はいろいろ教えてもらった部分もあるんですけど、まあ1週間前にやりましたけど、人間1週間経てば忘れちゃうんで、まあ、思い出しながらコミュニケーションを取りながら楽しくやりましょう。よし、はい、じゃあ早速いきましょう。よし、どうしよう、よし、よし、行こう。3分だけだからね。はい、じゃあもう負け。はい、ポルトガル語の方がいい。うん、ドイス、トレイス、クワトロ、シンコ、セイス、セッチ、オイ、ノービ、内側、うん、ドイス、トレイス、うん、ドイス、トレイス、クワトロ、シンコ、セイス、セッチ、オイト、オイト、ノービ、斜め、うん、ドイス、トレイス、うん、ドイス、トレイス、ゴー。はい、ゴー。6人1組はい、ジョグして、ラスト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 、はい、ゴー。全員でハイタッチアップ、はいはい、オッケー。6種類の基礎技術いきます。まず引いてジャンプポンからいきます。グッと引いて、引いた瞬間体を起こしてジャンプでルックアップでトンで、引いてジャンプでルックアップでトン、いきましょう。でここ幅しっかりと、ボールは横に転がすんじゃなくてしっかりとこっち引くで、引く前に一つここ剣形入れると大きく引きやすくなるんで、そこ意識してパッといってルックアップやっていきましょう。はい、引きましょう。はい、行こう。はい、はい、行こう。はい、OK、ストップ。はい、体勢整える速さだけちょっとイメージしてください。例えばスペイン代表、日本のプレッシャーに負けて、負けた要素の一つとして遅いってこと、日本のプレッシャーの方が速かったってことで、体勢整えるのいかに速いか、ドンね、体勢整えてすぐ次ね、体勢整えてもうすぐで、体勢整えるためにこの両足ジャンプを大きく飛んだ方がね、大きく飛んだ方が体勢すぐに整えられるし、ボールがここ一番いいとこ、整体作れる場所にボールを置けるんで、ボールっていうか体の位置を置けるんで、 OK、
はい、もうちょいだけ行きましょう。はい、ゴー。両足ジャンプね、大きく両足ジャンプね。はい、じゃあラスト1点、両足ジャンプなんですけど、これ引いた後1回こうやって、引いた後1回こうやってつきます。で、地面に両足ついちゃうと大きく飛べるから体も起きるし、なら引いた後に1回両足を地面に、両足を地面につけちゃう。引いた後に両足を地面につけちゃうと、この両足ジャンプできる。はい、もうちょいだけいきましょう。体勢を早く整えてルックアップね、体を起こす、寝た体を起こす。前に行くとどうしても体寝ちゃうから、その寝た体を起こす。前に寝た体を早く起こす。はい、よし、 OK。 はい、じゃあ反発ターン行こう。次反発ターン行きますと、まずしっかり大きくボールを追い越して膝を落とす。で、ここ伸び上がると同時に反発受けて体を起こしてルックアップ、続けて体を起こしてルックアップ。なるべく足の裏じゃなくて足のインサイドでボールの真ん中を撫でてあげるイメージ。大きく足をこうやって膝を落として反発受けながら体を起こしてルックアップ、続けながら体を起こしてルックアップ。いきましょう。おお、お、できてる人が増えてる。 C さんできてる。大ちゃん惜しいな。できてる人増えてるね。例えばですよ、反発ターンの使い方ってこういう使い方もできるっていう一つね。あのゲート取りやすいのと、あとちょっとディフェンス来て、こう来るともう簡単に相手の横に自分の身を置くことができるんですね。なのでこうやって突っ込んでくる相手に対して、こうするともうこういうの使えると簡単に置き去りにしやすいポジションが取れるっていうことで、相手に対してこうするともう、まあそんなイメージを持って、はい、もうちょい行きましょう。さすがみんな。大ちゃん、あの四股踏むみたいに一回この形作る。そう、も、そう、この形作って、この形作ってと、地面を反発だから、地面をこうやって、そうそうそう、地面をこう跳ね上げる。あ、そんな感じで、あとは跳ね上げるときにボールのこんな感じ、そう、上をなぞってくる、まっすぐ上をなぞる。あ、それそれ、できたできたできた上手。あと練習だけ。はい、 OK、 次行きましょう。皆さんはボールから離れられる、自分の体をどこに置くか、ルックアップしやすいために、ここもあるんですけど、これはもうできてるから、もう一つの技術としてはね、こういうルックアップするためにボールから離れる、これ大事。 OK、 だからトーンからピュッて引いて離れましょう、ルックアップしましょう。はい、行きましょう。顔上げてで、キョロキョロしない方がいい、あのまっすぐ見た方が整体、相手止めれるんで。関節視野か、目玉だけ動かす、首とかは動かさない、バレないように首は動かさない、関節視野でできたら見る。あ、キョロキョロすると声帯が切れちゃうから。はい、 OK、 ストップ。はい、ポイント、さっきもテスト言ってたんだけど、ポイント正確にやるには、このちょっとケンケン入れた方が正確にスムーズにステップ踏めるのね。まあこんな感じで、はい、行きましょう。できたら足を止める時間をなくして、この見て軸足、これケンケンして足を止める時間をなくして、うん、足止まっちゃうとやっぱりそこもプレス受けちゃう原因になる。で、大ちゃん、あの止めるときにこう、こうベタ足になっちゃってるから、ベタ足をこんな風に、うん、もう軸足飛ばしちゃう。そうすると足滑ったりしないんで、そうそうそう、そんな感じ、そんな感じ。あと慣れていきましょう。はい、よし、オッケー。
はい、じゃあ次行きます。例えばこれ敵だとするよ。でこれだ敵だとする。そうすると大きなゲートがここにあるわけです。で自分がこういうとこ行ったとします。でついついみんなって運ぶんだったらこっちに向かっちゃうんだけど、ゲートの入り口へ向かうときに、例えばわざとここ引きつけといてパッて反発ターン使うと簡単にゲートの中からブロック内に侵入することができます。でブロック内に侵入しなければただのパスゲームになっちゃうんですよ、ロンドって。で侵入する方法として下からこうやって侵入する方法と、鏡の動きでそっちから顔出して侵入する方法と、まあこれをしっかり身につけとかないと、ドイツが日本に負けたように、またスペインが負けたように、そういうことも起こりかねないっていうことです。日本はもう本当素晴らしかったですけど、じゃあトーンしてからここで反発ターン使ってルックアップしましょう。ここで反発ターン使ってルックアップしましょう。もう一回やりますよ。左右できるようになったら一番いいんですけど、最初は得意な方だけでいいです。片方分かれば、あ失敗はい、これでルックアップ両方できれば一番いい。はい、じゃあスペース見つけて、はい、ちょっと動かしてから反発ターンで首曲げて、ボールの方を見ないで首曲げて前を見ましょう。 OK ストップ。オマがうちの子たちの練習に参加した時にこう反発ターンしたんだけど、こうなっちゃう。これ全然間違いじゃない、間違いじゃないんだけど、ここにいる相手を、テセここ来て、ここにいる相手をできるだけこの場所に止めておきたいんですよ、ゲートを開きっぱなしにするために。ってことは正対するのは、正対するのはこっちだと、この相手が横向いちゃって、これゲートどんどん閉まっていっちゃうんですよ。だから正対するのはこの人に対してこう進んで反発ターンしてでやっとくと、この人出てこれないんでゲート通りやすくなる。反発ターンしてでやっとくと、この人出てこれないんで、反発ターンしてでやっとくと、この人出てこれないんでゲート通りやすくなるっていうイメージで、はい、やりましょう。ケンタは今言ったオマと同じで、あの体の向きが変わっちゃってるね。そうで首だけ向こう、うん、今体の向き修正した、首だけ向こう。さすがみんな早いね。はい、 OK ストップ。ここのゲート行きたいわけですよ。ってことは体はこっち向いてるけど首はここ向いとかないと、これこっから逆自動ドア入ってきますんで、もしくは空いてたらそのままブロック内侵入してこの2人置き去りします。だから反発ターンした後首はこっち向けましょう。いいですか、体はこっち、首はこっち。はい、行きましょう。おみんなすごいね、オマもさ、やっぱさすが。まあ三笘のあの反発ドリブルと一緒で、反発ドリブルと一緒でやっぱ日本人の特徴の一つになってくると思うんですね。でこういうの持ってるとこれがフェイントになったり、ね、ここから技持ってんだったらなんかフェイント技持ってんだったらなんか出せていきますよってことで、だから皆さんもう技持ってるんで、この反発のこの間からどう自分の技やアイデア繰り出していくか。 OK ですか。はい、じゃあ次皆さんのこれはもうどうってことで、はい、足離さないでプルプッシュするとか、足離さないで引くとか、引くとかね、足離さないでね、プルプッシュね、止めて止めて引くね。でこれできたら両足できるようになってきました、両足できるようになってきましたね、引くのも両足できるようになってきました。でボールから離れてルックアップ、はい、やりましょう。無意識化まで落とし込んでいこう、楽しくできるように。最初はどうしても頭使っちゃうけど、ポイント入れるためにね。はい、よし、 OK。 はい、じゃあ一回水入れてください。一人ボール1個で集合してください。このメソッドをやるときって基本的に休憩する時間ってないんですよ。なので水飲みたいとき自分でパッと行ってパッと飲んでください。もう休憩しないで次々切り替えていきましょう。はい、この前やったキル回るターンいきます。まずキルからね、ブロックをこっちに動かして、こっちに動かして見る。で
き切ったら見る、で逆へ持ってって見る、で最後は内側入って見る、でこっちで待ってます。はい、 C さん行きましょう。全部ワンタッチで見る、切って見る、逆持ってって見る。お、入れるか。ここの前まで入ってきてね、うん、ここの前まで入ってきて、うん、はい、ワンタッチでそうで最後ここまで入ってきて、はい、で今こっちスタートしたからこっちがスタートするときはこっちへね、見る、必ず見る、タッチの瞬間見る、見る、タッチしたら見る、であっちへ入ってく、見る、はい、どんどん来てください。はい、じゃあこっち半分と向こう半分、はい、行きましょう。全部のタッチで見る、最初からのタッチで見る、じゃあここもうどんどんやっていってください。全タッチで見る、タッチ数減らしてね、4タッチでブロックの裏側へ、4タッチ目でブロックの裏側で見る、 OK っす、 OK っす、はい、いいよ、いいよ、常に見ておくことが、はい、いらないタッチ入れないよ、4タッチよ、はい、OK、 ちょっと一回ストップ。常に見ておくっていうことが生態と同じ効果生んで、見られてるから相手って不用意に寄せれないんですよ、見られてるから。だからボールじゃなくてやっぱり相手パワーを消すためには常に見る、この癖つけていきましょう。はい、行きましょう。はい、はい、見る、見る、タッチごとに全部見る、で最後はブロックの裏側へ侵入、このブロックの裏側、ブロックの中へ入っていくっていうのすごく大事ね。ブロックの中入られたらディフェンスやってる人となんか分かると思うけどすごく嫌でしょ。4タッチ目でブロックの中へ侵入。はい、じゃあ次ターン、ブロックをこっち側動かします。これ見る、食いつきます、ターンで、ターンしたら見る、これ触ったら見る、で最後はブロックの中へ侵入。で大ちゃんこれぐらいゆっくりゆっくりできるようにしていくとどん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 コントロールする癖できるから。はい、じゃあ行きましょう。はい、そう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 、見る、そういうこと、そういうこと、はい、見る、そういうこと、あー、4タッチいけないそうそうそう、見る、さすが今ロンズのエース北野さんになりそうですよ。さあさあ、ポイントは抑えて、できるできないじゃなく、だけどできるね、みんなね。はい、ちょっと一回来てください。もう一つのポイントとして、切る時もね、切る時も逆取りたいんで斜め後ろに切るっていうね、あっちに切っちゃうとちょっとパワーがブロックこっちに動かすから、あっちに切っちゃうとちょっと苦しくなっちゃうんです。だからブロックの動かしたブロックの逆をつくように切る、で深さも出すとより一層相手慌てて出てきて、より一層ここのスペース開けてくれるんで、でターンも一緒で、ターンも一緒でここへターンすると外しやすくなるんですね、パワーを利用しやすくなる。ターンも一緒でここへターンすると、で次回る、回る時も一緒でブロックをこっち動かして、で見る、でこっちに動かす、見る、そうすると簡単に回って楽々相手のパワー利用しながら楽々かいくぐっていくことができる。はい、回る、いきましょう。はい、全部フォータッチですよ、見るを忘れないで。そう、タッチの瞬間見るね、全部見る、タッチの瞬間に、わあ、さすがかっこいい味方したな、ユッティ、ユッティかっこいい、あとオマのチャンネルよりユッティの方が技が分かりやすいもうこの時点でもう見る、そう、タッチ寸前にはもう見ておく、頑張って練習しよう、賢いからもうすぐ多分癖つく。アルマさん、このステップやっちゃうとなかなか回れなくなるから、普通にわざと背中見せて食いつかせる、相手のパワーを利用するの。そう、背中見せて、そう、背中見せてたら前向かすなーって来るじゃん、それ利用するの、うん、前向かすなーって来たのをね、回ってしまう。はい、じゃあ戻った人からちょっとここの近く来てください。テセ、これね、エドゥに怒られちゃうよ、微妙に曲がってたり微妙に距離感違ったらめっちゃ怒ってくる理不尽な怒り方されるからあ、でもそれだけ緻密に距離感とかちょっと仕込まれてるね。でゲートの入り口に立ちます、ボールはゲートの入り口、
で、こっからまた通して、ね、で、よいしょ。で、できるだけ点と点を線で結ぶように鏡の動きとゲートの入り口へ持っていく。どういう場所行ったとしても、ね、できるだけゲートの入り口で手触る。ゲートの入り口で触る。ゲートの入り口で触る。ね、できるだけゲートの入り口で触る。こういうこだわり持ってやっていきましょう。で、もしタッチがずれてたら、なるべく早い段階でゲートの入り口に整えていく。それともう一つ、必ず早めにフォーム作りましょう。早めにフォーム作って点と点を線で結ぶ。 OK ですか？はい、こだわっていきましょう。はい、行こう。はい、3箇所で、出た暴走車。暴走してないけど、わあいいね、こだわってんね、ゆってぃ、ぴったり。わあいいね、フォームあるね。 OK、 ストップしてください。まあ自分はブラジル人の人たちと学ばせてもらえる機会とか、一緒にプレーする機会がたくさんあって、現役時代ね、まあ、Cさんとかみんなそうだよね、大体ね、プロとかでやってる人たちね、あのフォーム作るんです。でフォーム作るからキャンセルも効いてくるね。でこれもそう、フォーム作るからキャンセルも効いてくるね。でフォーム作るから巻いていいですか、正確に正確に狙うこともできる。で日本人って実はフォームって作らないと思いません？うん、だからフォーム作る癖をちょっとしっかり作ってほしいです。例えば日本人の特徴として、せっかくゲートの入り口向かってるけど、お前ちょっと顔出して、もうここでパーンって入れてこうやっちゃう癖があるんです。緩急をつけた方が、実はこういうとこって正確に確実に早く崩せるんですよね。だから確かに早く入れたいんだけど、だけどしっかりフォーム作って、でできるだけゲートの入り口に近いところから絡んでいくこと。 OK ですか？はい、こだわっていこう。はい、こだわりが精度の高さを生むんでね。駒が指先にまでこだわるのと一緒で、戦い方も、徹底的に細かいとこまでこだわる。グッドグッド、いいね、いいね。はい、 OK。 じゃあ、真ん中見てください。テセ、日本戦のドイツ代表の戦い方、圧縮させて外使ってるんです。めっちゃうまかったと思う。見るだけで圧縮できて、そっからの反発ターンと、よし、はい。ドイツ代表が後半日本にやられた一つの理由として、論理的な理論で言えば、鏡の動きをする人をメンバー交代させちゃったんですね。侵入できないんですよ。ここ侵入できないから固められなくなっちゃった。だからハイプレッシャーにやられてしまうんですよ。